ルいらんな。また車がおったら無理やけどさ、一人やったらな。一人やったら全然いけるけど、ホールってさ、結局外出られへんし。今日のオートみたいなスタイルだったらこれいいな。めっちゃいいな。拾おうと思った。やっぱカンガルーはやっぱ圧迫感あアッパー感はあるわ。そうやな。る。奈々ちゃんが一人でコップ乗りにやればコップ2つ。うん。